皆さん、こんにちは。今日はですね、生まれ年のベースの紹介ということで、フェンダーの僕と同い年のねジャズベースをねちょっとじっくり紹介していきたいなと思うんですけど、これが1983年の、僕のバースイヤーのジャズベースなんですけど、めっちゃいいんですよこれ。すげえいいっす。もう一昨年なんですけどね、手に入れたの一昨年の夏に手に入れて、なかなか YouTube でね、ゆっくり紹介できなかったんで、ちょっと今日はね、生まれ年のベースへのベースとかギターってね憧れるじゃないですか。そういうので、手に入れた時の話だったりとか、あとはね僕が生まれた1983年っていうのはなかなか調べてみると面白い時代だなと思ったんで、その頃のねなんか楽器の話だったり音楽の話だったりねちょっとやりながら今日はねのんびり動画撮っていこうかなと思いますんで、ぜひお付き合いください。よろしく。はい、これねちょっとね音聞いてみますか。割とねブライトですよね、この頃のアメビンって。そうなんかねこれヴィンテージリーシュアメリカンヴィンテージの本当に初期の頃のやつなんですけど、この当時のヴィンテージのモノホンのヴィンテージと比べると、全然音も違うし、なんならリーシュもなんかあんまりリーシュされてないなっていう、感じはするんですけど、でもねベースとしてねすごい良くて、なんか僕がなんか求めるジャズベースの、音がね結構集約されてて、ですごい弾きやすいし、で木材もめちゃくちゃ硬いし、なんかかなりね仕事でもね重宝して使ってます。去年とかもかなり使ったし、そうでね実際使ってこれはいいぞと思ったんで、今日ちょっとねゆっくり動画撮ろうかなと思ったんですけど、これ手に入れたのがね実はヤフオクなんですよ。ちょっと信じられないんですけど、僕はそのやっぱり弾いて買いたいんで、ベースってねなんかこうネックがめちゃくちゃ曲がってたら嫌じゃないですか、ヤフオクでね買ってね。そうだからヤフオクなんですけど、ずっとね若い頃からなんか自分の生まれ年のベースってなんかいつか欲しいなと思ってて、でなんか83年ってなんかいい楽器なさそうだなっていう勝手なねイメージがあったんですよ。なんか64年とか62年とか69年生まれとかね、その辺の人っていうのはもうフェンダーのねもう黄金期のもう62年のスラブボードのジャズベースプレシジョンベースみたいなねと同い年だったりするんで、その辺の人羨ましいなとか思ってたんですけど、83年って超微妙だなみたいなね風に思って、でもねなんかベースを続けていくうちにJV シリアルフェンダージャパンの JV シリアルがいわゆる83年に当たるっていうのを聞いてね、でフェンダージャパンの、JV シリアルも何本か弾いたこともあったし、自分で実際所有したこともあったし、でもねいやすごい良かった、いいんですよ。すごく作りもいいし、パーツとかももうこれほとんどフェンダー USA と一緒やみたいなねちゃんとしたパーツが使われてたりとかしていいなと思ったんですけど、なんか手放してしまって、なんかやっぱアメリカへの憧れがあったのか、やっぱフェンダーはなんか USA 欲しいなとかって思ってた時に、楽器屋さんのねすごい仲いい楽器屋さんの、知り合いから直人君実はねフェンダージャパンが1982年から84年の JV シリアルの時期すごい評価されてるけど、実はね USA のその時期もめちゃくちゃいいんだよみたいな話を聞いて、そうなんすかみたいな。そうなんかアメリカンヴィンテージってねもうずっと続いてる、今でもね続いてると思うんですけど、アメリカンヴィンテージっていうのはもうずっと続いてるんですけど、それがねできた時の一番初めの初期のものが1982年から84年でらしくて、で言ったら初期もの進行っていうのはねなんかあるんですけど、僕はそれ全くなんか初期のものだからいいっていうのは全然思わない人なんで、そうなんすねみたいな感じで実際なんか弾いてみたいなとかって思ってたんですけど、全然出てこなくて、その83年の
もうそこまでね、82年か84年の3年だったらもう83年がいいじゃないですか。自分のね3分の1だったら。でだから83年のねそのアメリカンヴィンテージをね探してたんですけど、全然なくて、そうでYouTube の僕はメンバーシップでコミュニティをやってるんですけど、そこになんかいつか自分のね生まれ年のベース欲しいんですよねみたいな話を書いてて、でちょうどそのアメリカンヴィンテージの初期のものがね83年結構いいらしいんで、もし見つけたらちょっと教えてくださいって書き込んでたんですよ。そしたら「多田さんありましたよ」とか言って、でヤフオクでやって、ヤフオクかと思って、なんかお店だったらねもう全国どこでも弾きに行くんですけど、ヤフオクやったら弾けんしなと思って、でもねなんかちょうどその頃もう一本予言のジャズベースをねなんか仕事で重なることがあったんで、もう一本あったらいいなって思ってた頃なんで、これちょっともうヤフオクの博打やけど買ってみようと思って、でなんか状態悪かったら修理して使う、音が悪かったら同い年っていうことでね、ポンポンって肩叩いてあれしようかなと思ってたんですけど、で落札して即決価格でね、で届いてこれが来て、もうと思って、ネックマッチでまっすぐやし、すんごいネック硬いし、ですごくスリム、めっちゃ弾きやすいと思って、この頃のアメリカンヴィンテージってなんかギターもストラトとかもらしいんですけど、ネックがめちゃくちゃスリムらしいんですよね。で塗装もね見てもらったら分かる通りすごく薄くて、もうネックなんか2年ぐらいでねもうめちゃくちゃ剥げたんですけど、ただ剥げてもね段差がないんですよ、その薄いんで。すごくラッカー塗装がねめちゃくちゃ薄くて、これめっちゃいいと思って、ですごくフェンダーのいわゆる音がするんで、ヴィンテージのさっき言ったようにヴィンテージのこの頃のね62年とか61年のこのスタックの頃のジャズベースとはまた全然音が違うんですけど、なんかすごくなんだろうブライトでフェンダー感もすごくあるし、弾きやすい、柔らかいし、これは、スタックポットめちゃくちゃ使いにくいんですけど、かっこいいからねそのままにしてるんですけど、これはいいぞと思って、今ね自分の相棒になってます。すごいなんだろう、同じね年を経て今ここにあって、それを奏でられるっていう、仕事で相棒にも使えるっていう感覚はなかなか良くて、なのでね、すごくいいですね。憧れますよねやっぱね、同い年の楽器っていうのは。そうでちょうどね1900、これは83年なんですけど、その頃のね楽器事情を深掘りすると、なんでこれがなんかそんなにいいのか、なんか見えてきて、でいろいろ調べたんですよ。この頃のフェンダーってどんな感じだったんだろうと思って調べて、そしたら、ちょうどねフェンダーがもうフェンダーの楽器はもうどうしようもないみたいな時代がね多分ちょうど80年ぐらいにあって、っていうのもきっとなんか音楽的に、ヘビーメタル出てきて、もうディスコもめちゃくちゃ流行ってるし、もうディスコなんかもいろんな電子音楽がね電子楽器が鳴ってて、でメタルに関してはもうギターもジャカーンなってブワンバンバンって鳴ってるし、もうベースみたいなもうパワーコード鳴らしてるし、もうこういういなたいいわゆるジャズベースとかプレシジョンベースのねフェンダーの楽器っていうのがかなり、時代遅れっていうか、その時代に流行ってた音楽とかなりギャップがあって、フェンダーの楽器はちょっともう古臭いなみたいな。だから言ったらアイバニーズとかヤマハの BB とかアリアプロの SB とかね、クリフ・バートンが使ってた、メタリカのクリフ・バートンが使ってたああいう楽器だったらドーンって多分他の楽器に負けない音が出るっていうので、もうフェンダーはその頃の楽器は作りが悪いのもあるし、音楽のその流行りの時代的
的にも割とそのギャップがあった時代、で作りもね実際悪いんですよ。80年頃の、ベース弾いたことあるんですけども、めっちゃ重くて、なんか鉄の塊かよっていうぐらい重くて、弾くと全然重いだけで鳴らないみたいな感じで、かといって3点なんか俺これ軽いなみたいなのもあって、なんかもうばらつきがもうそもそもやばいっていうか、なんか 5.5 キロのジャズベースと 3.9 キロのジャズベースが混ざってるみたいなね、そういうばらつきもやばいし、なんか木材がなんか5、6枚で貼り合わせてるやつとかね見たことあるんで、確かにね品質も悪いし、音楽流行りの音楽ね、メタルだったりディスコだったり、ロックにもこうディスコサウンドを取り入れたりハードロックを取り入れてた時代なんで、楽器的にもちょっとねフェンダーの楽器っていうのはなんかいまいちだなって多分なってた時代だと思うんですよ。で、そういう時になんか一部のミュージシャンはなんか60年代のフェンダーのギターとかベースってめっちゃいいやんっていう風になってたらしいんですよね、一部のミュージシャンが。でそこに目をつけてフェンダーがじゃあちょっとその当時のいいって言われるフェンダーのいわゆるプリ CBS の頃のやつを復刻しようぜってなって、でちょっとお前らちょっと今我々の会社は結構やべえところにいるんで気合入れてちょっと作ろうぜってなったのがこのアメリカンヴィンテージのシリーズだったりするんですよ。であとそのちょうどさっき言ったように JV シリアルのフェンダージャパンが立ち上がった頃、もう日本のねグレコとかもう東海とかね、あの辺がもうフェンダーの全く見た目一緒のやつで品質がいいのを作って、なんかフェンダーよりも5分の1とかの値段でね売ってたらしいんで、もうそれが世界に進出してきて、フェンダーよりいいぞ安くてみたいなね。でそれもフェンダーはちょっとやべえなってなって、でフェンダー自体は、その、ね、日本の楽器を駆逐もできたと思うんですけど、訴えて駆逐せずにちょっと利用して、分かんないですけどね、これもうちょっとこんだけ日本いい楽器作れるんだったらもうフェンダーを日本でやろうぜみたいな感じで、フェンダージャパンっていうのがね立ち上がったらしいんですよ。グレコ、当時のフジゲンっていうね楽器メーカーが、グレコっていうのを出してたんですけど、もうグレコなんかもう全くあれスーパーリアルって言って本当にフェンダーと同じようなやつ作ってたんで、すげえなそれってねフェンダーがなって、ちょっとじゃあもうこれオタクの技術でちょっとフェンダーを日本で広めてくれないかみたいな感じで、でフェンダージャパンってのがなって、でグレコも多分当時我々がフェンダーを作れるんだってなってすごい気合い入れて作ってたと思うんですよ。もう本国アメリカのフェンダーには負けないっていうので作って、でそれがいわゆる JV シリアルの初期のフェンダージャパンですごく評価されてるんですけど、確かになんか後々のなんか安いパーツをなんか使ってないっていうか、しっかりアメリカのね、なんかねフェンダー USA がねこういうペグとかピックアップとかなんかそういうのは全部送ってたみたいなんで、木材だけは日本でやってくださいみたいな。で木材だけは送らずにこのいわゆる同時期のねアメリカンヴィンテージにもうその自信のある日本には送らないって言った木材を使ってたみたいな。だからすごいね木材はねいいと思います。そういうねなんか時代背景があるのがこのアメリカンヴィンテージ初期の頃、だから初期なんですごくもうずっと今でも V シリアルっていうのが続いてると思うんですけど、かなりねなんていうんだろう、シリアルナンバーが若いっていうか、だからすごいねおーって思いますね。ただリーシューの再現度に関しては今のアメリカンヴィンテージの方が全然再現できてるなっていうぐらいなんか割とツッコミどころが多くて、そんなことよりも多分音とか、ベースとしての完成度をね追求してたんだろうなって思うんですけど、いやすごくいいですこれ。もうすごくなんか仕事に持っていきたくなる一本だなって思うんですけど、そうでなんか現場でもねなんかそれめっちゃいいねって言われること多いんですよ。そのジャズベめっちゃいいねっつって何年のやつみたいな、ヴィンテージみたいな、いやこれ俺と同い年のベースなんですよっつったらみたいなね感じに、ね、なるんで、なんか手に入れてよかったなってすごい思います。
そうなんか実際ね、その僕の YouTube 見てる方で、僕もなんだろう、この年代のなんかスティングレイとかはきっと77年とか78年とか79年ぐらいのスティングレイって結構評価高くて、アーニー・ボールが回収する前のやつなのかな、ミュージックマン。あの辺とかってなんかちょっと特別感あったりねするんで、その年代の生まれの人はね手に入れたりとかすると面白いかなとかって思ったりするんですけど、その自分のねバースイヤーの楽器欲しい方はね、他ね全然知らないんですよ。だから90年代とかもねなんかあったりすんのかな。カスタムショップとかもね、この時期の誰々が作ったやつがすごく評価高いとかあったりするんですけど、あんまり詳しくは知らなくて、なのでねコメントでね、もしこの年代のこのベースとかギターはスペシャルですよみたいなのあったらぜひ、共有してほしいなと思います。で自分のね生まれ年のベースとかギターをね持ってる方もねぜひコメントくれたらちょっと俺も楽しいんでぜひ、お願いします。そうでなんかねいろいろ調べていくうちに1983年って面白いなと思って、なんかその頃流行ってた音楽っていうのも結構ねごっちゃごちゃで、83年のヒットソングっていうのはこれらしいんですよ。ベース聞いてわかるかな。わかりますか？めぐみの人。日本ではめぐみの人がめちゃくちゃヒットしてたみたいですね。で83年だから多分アイドルとかもめっちゃ流行ってたし、多分中森明菜さんとか松田聖子さんがもうめちゃくちゃ売れてた時代で、あと僕がもうすごくお世話になってる土屋康平さん率いるストリートスライダースがデビューした年が1983年だったりとか、でアメリカではこれですよ、もうこの曲がすごいヒットしたみたいです。ちょっと待ってください。ビリー・ジーン、マイケルのビリー・ジーンとかすげえヒットしてったみたいですね。あかといったらこのわかりますか？ポリスの見つめていたいとかがね流行ってた時期みたいですね。だからヘビーメタルも割と出てきてたし、マイケル・ジャクソンみたいなそういうなんて言うんだろうね、ダンスミュージックも流行ってたし、ディスコももちろん流行ってたし、ポリスみたいなねバンドも流行ってたし、なんか本当なんかいろんな音楽がねうわーってなってた時代なんだなと思って、すごく面白いなと思って。で83年って言ったらもうなんかやっぱデジタル革命してた時代なのかな。これですよ、僕同い年これなんですよ。ファミリーコンピューター。これもうコロナの時にもうやることがなさすぎてハードオフでファミコン買ってファミコンやりまくってて、でもうこれダメやな、俺もう腐っていくなと思って、なんかこういう風に今みたいに YouTube 始めたんですけど、 YouTube 始めるのはファミコンしまくってましたね。実際にファミコンも1983年生まれで、ね、デザインかっこいいっすよねこれ。なんかこういう時代なんですよね。東京ディズニーランドが開園した時だったり、確かにそう考えるとこの古典的なねジャズベースとかプレシジョンベースってちょっと時代からなんか置いてかれる寸前だったのかなっていう時代ですよね。なんかヴィンテージのストラトとかもジャズベースもプレシジョンベースももう本当に中古のような、その当時の話聞くとめちゃくちゃ安い投げ売りされてたみたいなんで、もうきっとハイパーなものが求められてた時代なのかなと思って、ロックもこうディスコサウンドと融合したりとか、マイケル・ジャクソンの音楽なんかもすごい新ベだったりとかね、シンセ系がすごくねなってた時代なんで、そういう時代にねこう復刻した頑張った
ジャズベースっていうのでなんかすげえ愛着をねなんか今湧いてきたんですけど、そういうね時代が83年だったらしいです。僕の YouTube 見てくれてる方はね83年まだ全然生まれてないなっていう人もいるだろうし、83年はもうまさに俺の青春でしたみたいな、ね、方もいると、ね、思うんでね、なんかぜひ、ね、その当時の、ね、面白い話なんかあったらちょっと聞かせてもらえたら嬉しいなと思います。はい、そんな感じで、長々とちょっとね自分のこの生まれ年のベースからちょっと83年の話までやってみたんですけどね、お楽しみいただけましたが俺は楽しかったです。そんな感じでまたねちょっとなんか面白いことを思いついたら引き続きね YouTube の方も更新していこうかなと思いますんで、どうぞ引き続きよろしくお願いします。じゃあ、よろしくお願いします。じゃあまたそんな感じでじゃあねー。